カナダのストイックの加藤選手、ラトビアのコスティン選手と3名おります。そうですね。さあフィリップ・キャンデローロ、フランスです。20歳の学生、なかなか独創的な振り付け、まだ未完成な部分はありますが、高さのあるトリプルアクセルを飛びます。トリプルアクセル成功しましたね。トリプルルッツ、トリプルトール、トリプルトール、決まっています。一昨年の世界ジュニア選手権4位、去年は5位、NHK 杯出場は初めて。この後なかなかステップに独創的な部分が出てくると思いますが、コスチュームも変わってますよね。そうですね。トリプルフリップです。トリプルループ、3回転連発。先ほどからあれですね、スピンの回転軸がちょっとずれますね。この辺りは珍しいですね、今の演出は。トリプルサルコです。
フランスフィリップ・キャンデローロ、なかなか斬新なパフォーマンスといいますかありました。おとといのテクニカルプログラム終わって第2位。さあこの演技がどう評価されるでしょうか。五十嵐さんどうでした？そうですね、非常にまずジャンプが非常に正確でしたね。はい、そのジャンプ、トリプルトーループですね。そしてもう1回トリプルトーループ、ランディングした時のポジションも非常に綺麗に決まってます。はい、また空中でのですね回転軸が非常にまっすぐで綺麗な回転軸ですね。はい、印象度の面ではどうですか、芸術的面。やはり印象度としても非常に高いですよね。そうですか。はい、さあ得点が出ます。まずは技術系の得点ですが、5.7 が並びました。1人だけアメリカ 5.6。高いジャンプでしたが評価も高く出ました。今度は芸術評価 5.8、下が 5.5 とやや割れましたが、それにしてもやはり高いですね。この時点で文句なしにトップです。